できるのみたいな。すごいいいよとか言われたら、よくはと思っちゃうかもしれない。ヤクニクにベルベットスキン着てます。毛皮旅行です。でも旅行。はい。今ちょっと左目の方が開いてるじゃないですか。こうやってもうちょっと下がるって柴田先生言ってたんですけど、うんうんうん、もうちょっと下がりますかね。うんうん、下がってきます。ちょっとグッとね、今思いっきり持ち上がってる感じありますけど。あ、そんな感じに受けます。私は、うん、開いてる感じありますよ、すごく。あ、すごく。クリアした。でもうちょっとこっち落ちるんです、ね。うん。目の玉よりちょっとガッて開いてるんで、ね、ちょっとかぶるぐらいがいいかなって感じですね。結構埋没の患者さん多いんですよね、ヘアクリニック多いですね、うちは。若い方も多いので、うん、大ぐらいならっていう感じで、まあ、メイクの延長なんですかね、今の時代は。でも変わりますよね、整形のなんか概念も。うんうんうん。この業界で何年ぐらいですか？私も10年。変わりました、患者さんの感じとか。うちやっぱ鼻も多いんですけど、うん、昔はやっぱりちょっと鼻整形してるんだとか言えなかったと思うんですけど、うん、今はそんなんじゃないのかなって。私がこの業界入った時は、うん、周りに誰も言ってませんみたいな、うん、やっぱ多かったので、まあ、そうですよね、うん、家族にも言ってませんとか。それはできるのみたいな。主人にバレないようにとか、うん、お母さんにバレないようにみたいなね、うん、感じの方多かったですけど、うん、今は結構オープンにしてやりに来てる人が多いのかなっていう印象ですね。お顔のコンプレックスとか体のコンプレックスがなくなって、その人が毎日明るく楽しく生活できるのが一番だと思うので、うんうん、絶対たるみは引き上がってた方が人生楽しいですから、うん、いや、目と二重とか、間違いないですよ。鼻とかはちょっと人それぞれあるかもしれないけど、うんうん、どう考えてもたるみはパッと見て疲れてるなっていうよりかは、あ、なんかハツラツとしてるな方が。地球上にいる限り重力には逆らえないですからね、うん、どうしてもたるんではくる、うん、コロナ前は結構海外めっちゃ行ってますね。好きなんですね。台湾が好きで、めっちゃ台湾行ってたんですよ。行ったことないです。2ヶ月に1回とか3ヶ月に1回ぐらい行ってて。何しに行くんですか？台湾ってすごい写真文化がすごくて、いろんなとこ行って、うん、その景色と私みたいな台湾と私みたいな、メイコイン台湾。でも本当に観光とかしないでパッともう行ってパシャパシャパシャっておしまい。撮影会を。撮影会です、撮影会です。台湾って写真文化なんですね。そうなんですよ。韓国とかじゃなくて、うん、台湾にしかなくて。初めて知りました。今台湾入国禁止なんですよね。海外行きたいですよね。萩原さんと韓国行きたいわ。あの子韓国企画してますよね。そうそう、韓国行きたいねって言ってて。韓国ではやったことないですか？いや、ありますね。脂肪補強と、ほう、あとも脂肪吸引。でもあんまりいまいちだったんですよ。脂肪補給ってやっぱ吸収されるじゃないですか、うん、だからそのあたりはちょっとイマイチで、うんうんうん、太ももも私2回目やった時なんか本当にやったのぐらいに言われたぐらいなんで本当に取ってもらってんのみたいな感じ。飛行機もそんな乗らないですか？もう4時間あ、いいですね、うん、全然週末とかでパッと行ける。本当に週末めこ引退はみたいなみんな知らないんですけど、私のチャンネル名は、うん、昔は週末台湾梅子だったんですよ。台湾がミドルネームで入ってたんですね。あ、そうなんですよ。どれくらいぶりですか？4ヶ月ぶりぐらいじゃないですかね。で、結構お久しぶりですね、うん、忘れちゃった痛さとか。はい、はい、始めます。強さとか針の長さとかじゃなくて、うんうん、範囲が広くて結構ブリブリするんですよね、うん、柴田先生って、うん、そんな際までやっていいのみたいな感じ。麻酔クリーム効いてるからみたいな。あ、なるほど。一緒に韓国行くんですか？韓国行きます。韓国行きたいですよ、ね、韓国行って、うん、向こうの施術を聞き、なんなら受けるっていうね。そうそう、うん、ちょっと輪郭のカウンセリング受けてみたいですね、向こうでね、うんうん、やるのはちょっと一般ともかく症例が多い、うん、ベテランの先生のカウンセリングとかちょっと受けてみたいですよ、うん、韓国で整形して美味しいもの食べてダウンタイムをちょっと楽しく過ごして。でもだったらやる前の方がいいんじゃないですか？でも結構みんなダウンタイム中でお買い物してますよ。でもご飯は多い。まあ確かに。いや、コツ気にしないから。今のとこその予定はないから。いや、すごいベテランのコツ気の
韓国の先生とかにコツ切る名人これやったらすごいいいよとか言われたらやろうかなって思っちゃうかもしれない。付き添い人としていきますね私。コツ切りやるんだった。確かにすごい安心。ナースさん連れてきてくれたら。まあまあ痛いです。日焼けしたみたいな感じ、うんうん、久しぶりだからより感じるかもしれないですね、うん、ドリフト入れて1週間なんですけど、うん、意外と大丈夫ですね。そうですね、私もちょっと思ってました。そうそう、私全然気にしてなくて、うん、普通1ヶ月ぐらい開けるじゃないですか。4週間開けてくださいって言われるんですけど、うめこさんだからだと思いますよ、うん、忘れちゃってた私。うめこさんだからです。埋没したじゃないですか、うん、1週間前、はいはい、でその後、玉ねぎをみじん切りしたんですよ。玉ねぎのみじん切り、はい。そしたら、左目だけ涙出なくて、うん、右目だけからバーって涙出て、そういうことあるんだと思って。初めて聞きましたけど。そう、私もそう団体別にみじん切りしないかったんですけど今まで。そんなことあるんですか。そう、初めて発見と思って、柴田先生に教えようと思って忘れちゃった。ツヤ、そう、ツヤツヤみたいな。ツヤ、この赤みどれぐらいになるんでしたっけ。明日もちょっと赤いですよね、やっぱり。大まかな赤みは 2、3日。2、3日。独特。クリニックによってなんか冷やし方とかちょっと違いますね。横で冷やしたりもしますかね。はーい、大丈夫ですかね。ありがとうございました。うん、いい感じ。ちょっと冷えました、うん、お疲れ様でした。ありがとうございました。